空気をサイエンスすることからその走りは生まれた。
大人アバンギャルド。この美しさはフリーウェイのために。 4WD アバンギャルドスバルアルシオーネ誕生。シカゴニューヨーク800マイル。男と女の距離よりもずっと近いかもしれない。 4WD アバンギャルドスバルアルシオーネ。